Hey guys, what's up? Nick です。今回は置き換え頭シリーズの第3弾ですね。置き換え頭は表現の一部を置き換えて自分が言えることをどんどん増やせてしまう簡単で便利なスキルですね。表現を一行として覚える、そして一部を置き換えるですね。今回は日本でもよく知られている Don't worry の一部を置き換えてみましょう。 Worry は動詞です。 Worry は動詞なので、動詞なら何でも置き換えられます。例えば Don't go 行かないで、 Don't smoke タバコを吸わないで、 Don't talk 話さないで、 Don't say that そんなこと言わないで、そして Don't lie 嘘をつかないでですね。 Lie は嘘をつくという動詞なんですね。てららいはあんまり言わないですね。動詞には動詞しか置き換えられないんですけど、ここで簡単で便利な工夫を使ってみましょう。 Be をつければ形容詞もすべて使えてしまうんですね。 Be さえつければ全部ダメだった形容詞が全部使えるようになります。とっても便利ですね。そして形容詞なら Be だとシンプルに考えることがポイントなんですね。日本語の言い方にとらわれないで、形容詞なら be と考えるのがネイティブっぽい発想なんですね。例えば Don't be rude。 Rude は失礼という意味の形容詞です。形容詞だから be をつけるとだけ考えると簡単なんですね。これで例えば失礼なこと言わないで、失礼なことをしないで、失礼な態度を取らないでは全部 Don't be rude と言います。とっても楽ですね。日本語にとらわれている人は Don't say rude things とか Don't do rude things とか Don't have a rude attitude と直訳してしまいます。その方が難しいし不自然なんですね。形容詞なら be とだけ考えるのがネイティブの発想です。簡単だし自然なんですね。一石二鳥ですね。他にも Don't be selfish、 わがままを言わないでね、わがままにならないでねという意味です。 Don't be stupid、 stupid はバカ、頭が悪いという意味なんですけど、例えばバカなことをしないでね、バカな真似はやめてね、バカなこと言わないでは全部 Don't be stupid と言います。そして Don't be cheap、チープは安い以外にもケチって意味もあります。つまりケチるなよというのは Don't be cheap と言います。そしてネガティブなこと言わないで、ネガティブにならないで、ネガティブに考えないでは全部 Don't be negative と言います。形容詞だから B ですね。さらに Don't be naive、 naive は日本では繊細だという意味だと知られてますけど、本当はそういう意味じゃないんです。ナイーブは悪い意味なんです。世間知らず、青臭い、考えが甘いという意味なんですね。なので青臭いこと言うなよは Don't be naive と言います。このように一つの表現の一部を置き換えればたくさんいろんなことが言えるんですね。ぜひこのスキルを身につけましょう。習慣を作りましょう。例えばどっかで見た表現、新しく初めて見る表現でも、これは形容詞だな、これは動詞だなって意識して、同じタイプのものをどんどん置き換えて練習をするようにしましょう。僕も日本語を習い始めた時に常にこんなことしてましたね。これは動詞だってことはこれも言える、あれも言えるってどんどん置き換えてましたね。単語を一つずつ日本語から訳しながら当てずっぽうに言うよりも簡単で、そしてちゃんとした英語になるんですね。皆さんも Don't worry の worry を別の動詞または be 形容詞に置き換えてみましょう。この動画の下にあるコメントのところに書いちゃいましょう。そしてこの動画がためになったなと思ったら、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それでは See you next time!